私の病院あるある猫か猫であるよ。尿検査もバッチリ終えて、皆さんおはようございます。星根みなみです。てのです。はい、先ほど起きたばっかりなんですけれども、今日は月に一回1型糖尿病の、まあその診察だったりとかっていうので、月に一回通院があるので、今からその通院のビログを撮っていきたいと思います。で、普段、というか、いつも、自分で病院まで車で運転して、病院で診察受けてお薬もらって帰ってくる、そんな流れです。ゆるーくビログを回していきたいと思いますので、ぜひ見ていってください。はい、ちょっと起きたてで、しかも化粧もしてないのがもう普段スタイルなので、これでいきたいと思います。バイバーイ。普段はこういう感じで運転してます。ちょっと朝弱いので、まだ全然顔も起きてないし頭も起きてないんですけど、今日は朝血糖値割と標準135でした。これ私の病院あるあるなんですけど、まずは、診察券を出して、その後に、尿検査とあとは血液検査を必ず月に1回行うんですけど、実はですね、わかんない、これ通院あるあるなのかなって思うんですけど、朝一でトイレをすると尿検査の時に、出ないと。私よくありまして、出ないのはね、先生に怒られるし困るじゃないですか。なので自販機に行って550ml のペットボトルをもう半分以上一気飲みして、もう1時間以上お手洗いに踏ん張ったこととかも全然ありますし、朝ですね、尿を出してしまうと、その尿検査で出ないっていうのがちょっとね、問題なんですよね。これで診察の時間が遅れてしまうってこともあるので、今日はしっかり朝出してきたので、ちょっと尿検査前にしっかり飲み物、水分摂取して尿検査に臨みたいと思います。はい、という感じですね。いつもはもう音楽ガンガンでこうノリノリになりながら、はい、運転してます。一人で病院着いたんですけど、めちゃくちゃ混んでて、診察時間にちょっと間に合わなさそうなぐらい駐車場が混んでます。いつも駐車場入れられなくて、時間20分30分とか待たせられることもあって、早めに来るべきでしたね。もうちょっと、ありました。診察と、お薬もらいに行ってきました。無事に、尿検査もバッチリ終えて、今日はしっかり出してきました。尿検査をすぐに終えて採血して、先生との診察を受けて、で薬を取りに行って、はい、という感じで、これからお家に帰りたいと思います。今回アレルギー検査を行ったので、採血2回しました。でもとても上手な看護師さんだったので、スムーズに採血を2回終えて、はい、これからお腹ペコペコなので今から帰ります。じゃあねー。無
事お家に帰ってきました。はい、月に1回の通院なんですけれども、1型糖尿病を発症してから毎月通院しています。主にまあもちろん 体の状態を見てもらうのもそうですし、血糖値がまあちゃんとコントロールできているのかっていうのも先生とまあいろいろ相談して、まあベースのインスリンの量だったりとか血液検査をして尿検査をして、ちょっと、そのヘモグロビン A1C っていうまあ大きな何ですかね、糖尿病の方なんかは特に気にしなきゃいけない数値なんですけれども、まあその数値をまあ徐々に下げていけるように医師の方と相談しながら血糖値を、まあ、一緒に下げていこうということで、まあ、コントロールを一緒に共に先生と一緒にしていくっていう形で、はい、月一の通院がマストとなってます。そうですね、病院の中なのでなかなか動画も撮れないですし、すごく短い動画になってしまったのかなとは思うんですけど、これが私のまあ月一ルーティーン、通院の月一ルーティーン、1型糖尿病の月一ルーティーンになります。はい、何かこう気になることとかわからないこととか、なんかあこれめっちゃわかるみたいなことあればぜひコメント欄で、コメントお待ちしております。ぜひ、チャンネル登録とグッドボタン、そして、ないですね。ぜひチャンネル登録とグッドボタンお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。 Have a wonderful life! バイバーイ。Your heart don't stand a chance.